はい、おはようございます。おはようございます。はい、お二人にはですね、あの夜の子どもたちの様子をインタビューしたいと思います。はい、全般だった先生は、はい、私です。はい、どんな様子でした？はい、まずおやすみなさいっていう放送が鳴って、はい、やっぱりすごい子どもたちまだウキウキしてて、うん、楽しい気持ちが残ってたみたいで、はい、こうなかなか寝れないお友達がたくさんいたんですね。はいはい、なんか男の子とかは結構早くパタッて寝ちゃったんですけど、女の子は隣のお友達と一緒に楽しかったね楽しかったねってなんか女子トークしてました。はいはいはい、楽しそうにしていてでもなんか数分10分とか15分ぐらい経ったらもうあっという間にみんな寝ちゃって、はいはい、うん、落ち着いて寝ることができていました。はい、はい、じゃあ後半の鈴木先生は。はい、私があの後半で子供たちの寝ている部屋に入ったらもうすやすや寝息が聞こえて、はい、もう本当にみんな熟睡っていう感じでで毎年あのこう途中で泣いちゃう子とか、うん、あのおトイレに何時に起こしてくださいっていう子とかもいるんですけど、はい、あのそういう子も全然いなくて本当に朝の5時ぐらいまで全員爆睡っていう感じで、昨日はお部屋遊びがあれで外で遊んだりしなかったから、そうなんですよね。ちょっとちょっと心配だったんですよね。はい、体力使ってないような、使ってなくはないのかな。結構、うん、幼稚園クエストとか友達幼稚園クエストとかで、うん、あれしてたけど、ね、外よりはね、うん、あれだから、うん、もしかしたら寝ないのかなとか心配だったんですけど、うん、全然本当にこんな年ないっていうくらい爆睡で、そうだよね、静かだったよね。私もあの別に職員室の裏延長室のところで泊まってたんですけど、はい、何回かこう行ったんですけど、はい、うん、なんだろう、物音一つ、そうなんです、聞こえない、静かでしたね。うん、トイレに行く子もいなかったんです。そうですね、本当に、うん、あ、ということで爆睡状態で寝起きも良かったみたいな感じだ。寝起きも良かったです。もう6時起床だったんですけど、うん、その前もう5時ぐらいからもう目パチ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 待っててねっていう感じで寝ててもらった感じ、うん、で寝てた子も6時と同時に今ね、ちょっと時間過ぎてますけど、もう元気に布団運びやってましたね。はい、頑張ってくれてます。はい、じゃああと半日ですね。はい、はい、子供たちのことよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。よろしくお願いします。